座りません？ずっと一人だったんだから平気なはずなのにね。一度二人になっちゃうと一人でいられなくなっちゃう。おかしいよね。あれあれ、雅子さん。雅子さん。ちょっとの間だけよ。あなたとずっと暮らす気なんてさらさらないんだから。はいはい。ここにいらしたんですか？あ、今月号来てたんですね。ケーキ買ってきたんですよ。お茶入れますね。さとこちゃん。はい。小田切さん、引きずられたんじゃないかしら。引きずられた。Kさんにですか？そう。小田切さん、今頃後悔してるんじゃないかしら。さとこちゃんどう思う？小田切さんは子供じゃないんですから自分で決めたんだと思いますけど。そう分かってんのよ。そうよね。ただちょっと言ってみたかっただけ。驚いたことにあんなにされても先生はまだ小田切さんを信じたいのです。先生、明日転勤ですって。どっか行きません？どこかって？どこでも、買い物でも旅行でも。ドライブがいいな。じゃあレンタカーを。うち車あるのよ。ガレージ見たでしょ。あれ動くんですか？2年前に買って全然乗ってないもん。新品よ。運転するんですか先生？前の道行ったり来たりしたもん。忘れちゃったけど。私運転免許持ってないし。さゆりさんは？さゆりさんの運転やめてよ。恐怖だわ。ちょっと待っててください。私も仲直りのきっかけを探していたのです。これはまさに一粒で二度おいしいというやつでした。私どうも。さ、車の運転できる？どうして乗らないのにバッテリーが上がっちゃったの？いや、乗らないから上がっちゃったの。そうなんだ。もったいねえな、本当に。こんな人がこんないい車を持ってるなんて。ほとんど持ってたこと忘れてた。ちょっと手洗い。かっこいいよな。ねえ、先生にタメ口聞かないでよ。偉い人なんだからね。お前さ、俺は運転手じゃないんだぜ。何がおかしいんだよ。運転手は君だ、車掌は僕だっていうの思い出した。ブン。それより一言言うことあるだろう。
今日はありがとう。その前にだよ。え？一言謝れよ、この間のこと。ああ、まだ怒ってた。でもこの間ごめんって言ったよ。俺は聞いてない。言ったもん。素直じゃないな、お前。あ、そういう言い方はないでしょ。何よ。いいじゃんか。何がいいの？どうしてそういうこと。あ、行きましょうか。さゆりさんからいっぱいお小遣いもらってきたんですよ。ね。できんの運転？アクセルでこっちがブレーキでしょ。本当にできんの？ついこの間ゴーカートに乗ったもん。ゴーカート？オートマチックだからカートも一緒かな。さとこちゃんってさ、あなたの恋人？いや、わかんねえな。わかんないの？本人に聞いてみ。今日からはこれ、中田雅子。好きだから嘘つくの。紅林先生みたいに人を感動させる作品を描ける漫画家に私なれますか？私は二度と一緒にあなたと何かをすることはないわ。ごめんで済めば警察はいらないんだよ。この番組はライオン、江崎グリコとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。いいけどね。高速乗んの？乗りたくないんだけど。だったら左寄んなきゃ。ダメ。どうして？車線変更したことないから。さとこちゃん、先生は天使じゃないのよ。あんまり長い間そばにいない方がいいと思う。ぼーっとしていると言われる私もさすがに怒りがふつふつとこみ上げてきました。先生がいくら落ち込んでるからってこんな仕打ちをしていいはずがありません。男のくせに簡単に拉致されてしまうあいつもあいつです。私は先生にもあいつにも二度と会わないと決心しました。私だって怒るときは怒るんだ。さとこちゃんから私のこと聞いてる？少しはね。どう思う？別にたかが失恋じゃんか。大体女ってのはさ、
人生における恋愛の占める割合っちゅうの、なんかそういうのでかすぎんだよな。悪かったわね。悪くないよ。女らしいじゃんか。そっち行って。ホテル行く。いいだろう。プレーナ何すんだよ。やっぱりダメ。どうして？そんなことできない。男は急に止まれないんだぜ。笑うことじゃないよ。あの二人もそうだったのかもしれない。あの二人？私のフィアンセだった男とアシスタントだった女。全然違うと思うよ。そう？そいつらは引き返せなかったんだよ。俺たちと違ってさ、理性なさすぎじゃん。気持ちいい。もっと言って。人間とは言えないね。動物だよ。もうね、俺なんか全然思いつかない。帰ろっか。運転してくれる？ああ、明日欠勤かな。ごめんなさい。いいや。面白かったよ。ねえ、一つ聞いてもいい？もし私と一緒にホテルに行ったら聡子ちゃんなんて言うつもりだったの？ああ、何もなかったって嘘つく。突き通すよ。俺さ、あいつ結構好きだからさ。好きだから嘘つくの？そうで、残念だけど舞子さんにはもう二度と会わない。だって俺じゃなくたってよかったんでしょ？うん。はっきり言う。おはよう。おはようじゃないでしょ。あんたはなんてことすんの。女の子なのに靴ぐらい揃えなさい。ねえ、聡子ちゃん心配してゆうべ何度も電話あったわよ。あんた聡子ちゃんを置いてきぼりにしてその男友達と一緒にドライブ行っちゃったんだって。お風呂空いてる。お風呂ってあんた一体何考えてんの？いろんなこと。あぶったもうすぐぶつんだから。聡子ちゃんはね、あんたのことを心配してドライブ連れ出してくれたのによくそんなことできるわね。それじゃあの女と同じじゃないの。同じじゃないわよ。何にもなかったんだから。ドライブしてただけ。置いていかれた聡子ちゃんの気持ち考えてごらん。私はね、ずーっとここんとこそういう気持ちだったの。自慢じゃないけど。私はね、あんたが物を壊しても何に当たったって私はね、ずっと許してきた。聡子ちゃんに当たることないでしょう。当たりたかったら私に当たんなさい。